この木どっから降ってきたの？断たれた。道がない。死ぬかと思った。ため息出る良さですね。いけるよね。はい、こんにちは。道にあるちょっと古いもののパパ芸能です。いつもご視聴ありがとうございます。今日はここ行きたかったんですけど、去年の台風で遊歩道がズザって崩落したようです。ロープあるんだけどね。だからこれみんな確かに言ってんでしょ。あそこ掘ってあるもんね。だから行けそうなんだけど、っていうか行けるは行けるんです。これ帰るのがすごい怖いパターン。どうしようかな。しかも本当は立ち入り禁止ってなってるんですよね。まあ落ちてもね、落ちてもこんなもんだから別に死なないんですけどね。怪我もしないぐらいなんだけど、まあでも、パパゲーノはコンプライアンス重視です。偉い。立ち入り禁止をあえて入っていくのはいまいち好ましくないですよね。今別ルートを、別ルートに来てます。これでも地形図では道扱いです。納得できない。もうちょっと木があれば楽なんですけどね。あそこから入ってあの先ないもんな。まあいいや、もうちょっと考えてみます。登ってきました。てかもうちょっと前からビデオ回せばよかったんだけど、もうここまで尾根まで来ちゃった。よいしょ。今更戻ってあのシーンを撮り直す気にはならないんで、このまま行きます。よいしょ。今これね、高子線のいちご隧道の上です。ちょうどここら辺が隧道の真上じゃないかな。この先に遊歩道があるはずなんですよ。前に一回ね、三角点を探しに来た時にここら辺は来たことあったんだけど、よいしょ。はい、かさ、ここ多分通ったと思うんだよな。なんとなくこれ見覚えがあるんですよ。だけどひどいことになってんな。大変だ、疲れた。ちょっと帰れんのかな。めちゃくちゃ心配になってきましたけど、やべ、こんなとこ来なきゃよかったな。いや、この木どっから降ってきたの？ここに生えてたのかな。いや、そうだよね。この道は僕知らない道だけど、でも完全にちゃんとした道ですね。2年前に歩いているんですよ。雰囲気が変わっていたので分かりませんでした。あれ、大丈夫ってことになってるぞ。おかしいな。ちょっと一旦確認のために戻ります。あ、でもこの道はとにかく間違ってはいないみたいだ。でもこんなとこ通ったっけかな。全然記憶にないんだよね。あったあった。ここですよ、ここ。そうだ。これがね、一番最初の冒頭の衝撃シーンの続きね。マジか。ここ階段だったんだよ。前登ってきたよ、ここ。うわ、ちょっと、足めちゃくちゃ怖いんだけど。こっから戻る道はもう断たれた。一番最初のシーンに、ここをそのまましれってつなげるとね、なんかいかにもあそこを突破してきたように見えてしまうかなとかって思ったりしたんですけどね。インチキはいけません。そっか。あ前ね、もっといっぱい木が生えてた。前だって去年、一昨年ぐらいに来たばっかりだったんですけどね。そうだ。思い出し、いや、去年の台風、やっぱりよっぽどすごかったんですね。もう暑い。はあ、よっこいしょ。ちょっと待って。よいしょ。まあ、あとはぼちぼち行きますわ。しかし、この先の光景はこんなものではありませんでした。え、マジ？完全に
ない。道がない。あそこまで行かなきゃなんない。どうしよう。マジでこう来て、こうなんですよ。こりゃ参ったな。いや、さっきね、でもね、ちょっとね、リボンがあったんだよな。こっちから負けるかな。ちょっとでも、まあ、ここだったら、滑り落ちても大丈夫っていうか、ちゃんと人が通れるだけ幅確保されてますからね。やっぱりちゃんとあれですね、遊歩道管理してる人は管理してんだな。いや、遊歩道じゃなくなってるけどね。ちなみにここまでね、大変だけど危険なところは通ってないですよ、僕も。あんまり無茶はしない。ちょっと怖いな。あっちは、道はあっちだと思うんだけど、まあいいや、行きましょう。後で GPS 見よう。めんどくさがらずにすぐに確認した方がいいです。どっちから行こうか。ここから時々型塗りカメラやってます。おっさんの顔が映っても許してください。なんか遊歩道からさ、本来の遊歩道からだんだんそれてるような気もするけど、でもまあ、ただこれはどっかに出るでしょう。結局予定と全然違う場所に来ちゃった。しかももうこのまんままっすぐ尾根降りてくんですよ。でもね、このまま降りていっても何もない。ここら辺で帰りますかね。でもなんか面白い絵も撮れたしいいかな。ということで引き返します。今回もご視聴ありがとうございました。お会いしましょう。これで引き返すつもりだったのですが、なんと。さっきの大崩落地の上のところにちょっと来てみたんですけどね、なんか標石があるの、あれなんだろう。ちょっと気になりますよね。三角点でいうともうこれ傾斜ってなるんですよね。あ、道あんじゃ、行けんじゃこれ。なんだ、普通に行けるじゃん。よしよしよし。いややっぱ来てみるもんだね。てかさ、この木どかしといてくれたらすごく助かったんだけど、まあそれを言っちゃえ、ずうずうしいか。ほんとずうずうしいおっさんですね。なんだ、ロープもあるし。よいしょ。そういうことね。なんだ、この下がかなり大崩落地帯ですね。けさっと。なんか今ガサガサガサって言うんだけどさ、人のはずないよな。結構でかいよあれ。絶対動物。イノシシもいるらしいです。ちょっとビビりました。はいやー、そうか、これもね、さっきのあそこから、あそこの動画から急にここに飛んでね、いやー死ぬかと思ったとかってね、やっちゃえばいいかな。ちょっと怖いな。命をかけて今踏破してきましたとかね。だから、インチキはいけません。よいしょ。でとりあえず本来の遊歩道に一応復帰したわけですよ。なんとかなんとか。でもこの調子でどこまで行けんだろう。まだ今日は時間があるんでね。よいしょ。やっぱり車中泊最強だわ。早起きできないので、前の晩は車中泊でした。いいですね、こういうね、なんだろう、馬の背を転用したようなこう遊歩道ね、楽しいですね。馬の背じゃなくて築堤なのかもしれませんね。すごいな、これ絶対チェーンソーじゃない。ここまでチェーンソーかっちりやっていくんですね。
あ、ここ下見ると林道が見えるんですよね。まだ全然進んできてねえんだよな。これまだね、五合水道のところまで行ってないんですよ。ここもね、ストンって言ってたらやばかったですけどね。よかったよかった。ため息出る良さですね、これはね。そっか。多分ね、ここはね、全部あれなんだね、北側になってるから風の被害受けなかったんだ。で、木も倒れてきてないから、よかったよかった、よかったですね。風がさっきよりだいぶ強くなってきたな。こっちね、このね、なんて言ったっけこれ、八郎塚って言ったっけかな。このコースがきついんだ。こっちからね、高子山行ったことあるんですけどね、むちゃくちゃ疲れた。330メートルの山に登るために、多分その倍以上は登ってんですよね。なんていうのかな、累積標高とかっていうのかな。あれを稼がなきゃならないっていう。今回は、とりあえずこの監視所コースの方ね、行こうと思ってるんですけど、だいぶ風が出てきましたね。でも見晴らしも良くてね、ハイキング日和ですわ。なんかハイキングになってんな。序盤はとてもハイキングとは思えなかったんだけど。でもね、ここね、あんまりいないんですよね、来る人ね。休日確かにね、車に何台か止まってたりしたことあったんですけど、来るの数人って感じですよね。よいしょ。あらったっと。もうこれぐらいの崩落なんてなんてことないですよね。さっきまでの道を考えれば。よいしょ。可愛いもんですわ。そう、前三角点の動画で言ったけど、この1000円の安全靴ね、これ結構便利なんですけど、コスパもいいんだけど、ちょっと靴底硬い。いつもダイソーで買ってきたやつ入れようと思って忘れちゃってね。そう、今日はさすがに普通のスニーカーで来ようと思ってたんですよ。コロって忘れてこれ入ってきちゃってね、ちょっと痛いです。お、こんなところに小さな神社がありますね。お邪魔してます。ちょっと一休み。お、そうか、そういやこれ山の神コースって言ったね。これが山の神なんだ。山の神様、どうも。お酒はだいぶ好きなんですね。3本も飲んじゃったの。ちょっと嫌な予感が。いやー、ちょっと微妙。いやでももうこれぐらいだったら、ここは落ちても大丈夫。あそこは落ちるとやばいけど大丈夫っていうことは大丈夫。戻りたくねえな。ここ物語に済ませてや。よいしょ。これが逆バンク怖いんだよね、やっぱりね。はい、通過しましたよ。余裕余裕余裕。喉元過ぎればってやつですね。鎖場だったんだここ。どっかこっからあれ。もうこれ終了か。まったくこうやって独り言ばっかり言ってんだよ。またいい景色だ。すごいね。さっきまでそんな心配全くしなかったんだけどさ、まさか突風で煽られて転落とかってことないよね。あるわけないよな、これぐらいだったら。てかロープあんだけどさ、こんなトラロープで大丈夫の？全然大丈夫。いざとなったら体重支えられねえよ。いやもうないよりマシってか、いや、あれまたなんかやばそうな雰囲気の場所が出てきたんだけど、いや大丈夫かな。い
けるよね。てかさ、このレベルのさ、木が抜けてるの見ても、もう全然驚かなくなっちゃったよね。人間は慣れる動物だ。ドストエフスキー。疲れた。あ、どうもこんにちは。この先ね、結構崩落してるとこあるんですよ。知ってます？往復してます。気をつけてください。ありがとうございます。お気をつけて。いや、人が来たからね、まあこれで無事に通れるってことは確定しましたね。でもということで、これで一安心とすっかり気が緩んでいますが、実は本気でやばいのはこの先でした。でもそう思っても仕方がないんですよ。このすれ違った方というのが、まるで皇居の周りをジョギングでもしているかのような軽装だったんです。そんな格好で僕が歩いてきたところが踏破できるのか心配になったほどです。でもそれはおそらく年寄りの冷や水、余計なお世話。そのランナーさん、道の状況をよく把握した上で行動している達人だったようです。どっちに行こうか悩んでいます。無論普通に考えれば左の遊歩道を行くものですが、正面の尾根の先にもリボンが見えたんですよ。この状況なので遊歩道はダメで尾根が代替ルートになっているのかもと思ったんですね。でもとりあえず先に遊歩道の状況を確認することにしました。長くなったので今回はここまでです。続きは次回の動画でご紹介します。ということで今回の動画はいかがだったでしょうか。まあまあだと思ったら高評価、クソだと思ったら低評価、後半も見てやってもいいと思ったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは今回もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。さようなら。